まくスイッチした。コロにパスが出る、エリアの中折り返す、リッピベローゾー追いつきました。すぐさま追いつきました FC 東京 U23。 リッピベローゾー J3 では今シーズン4点目。右で細かくつないで飛び出した平川のアシスト、最後はゴール前フリーで待っていたリッピベローゾー、得意の左足で流し込んで1対1同点。